はい。パズドラの時間がやってきました。ちょっとこれついてるからちょっと音声ゼロにするね。いびきうるさいけどごめんね。ごめんね。よいしょ。よいしょ。うるさいけどね。ちょっとごめんね。はい、パズドラの時間です。よいしょ。よいしょ。やべえ。前回ね、やったやったランク、まあいいや。違うわ。中でいきたいと思います。中で赤と紫のパーティーのもううるさいよ。これではい、これはね結構むずいです。はい、やります。弱いね。赤がないからやばい。まあいいや。かすいんで、まあね、ただちょっと力がね弱いんですけど、ヘビが少ない。まあ俺が弱い時だったけど、まだ全然やってない時にこいつと戦って、はい、負けました。はい、倒しました。この紫、見えてないんですけど、紫からいきます。このね。うわ、見えないんだよ。見えないの。ごめんね。見えないけど、このドロップが。やばい。ミスった。いらない青がいっぱいある。いらない青がいっぱいある。紫がいっぱいいるんだよね。未だに角度がわかんない。なるべくね、紫はなくなっちゃう確率が高いので。アホン。お、ゲット。まあ持ってるけど。
持ってるけど。ゲット。はい、ハートがいっぱいある。いらない。ハートはいりません。やばい。ハートから行こう。まあね、今弱気です。見えますかね。はい、もうこういう感じでいい感じですね。赤なってほしいよ。なったら一撃だったのにな。一撃じゃないか。今度はあれがないパターン。これ全部あるわ。でも無水ヒカキンさんだったらもうあっという間ですけど。あと水だけだったな。よし。おっと。これは倒したな。次の、こいつゲットしたことないからな。やばい。紫がありすぎですね。これないか。じゃあ、黄色がないので。じゃあ、このね、赤からいきます。やばい、ミスったかも。この角度むずいんですよ、なんか。ちなみにね、なんだっけ。俺ちょっとパズドラね、上手くなりました。まだ、全然ダメだけどね。こういう感じですぐね、やっちゃうんですよ。この黄色からいきます。ミスった。ダメだな。これはしょうがない。うわ、やべ、ミスった。うわ。もう一回。こっから行きます、こっから。よいしょ。ミスったか。そろそろハートをやろう。ゲットやったやった前ね、これゲットしましたよ。これ。ゲットしました。これね、結構レアなんですよ。このダンジョンは結構レアなやつしかいないんで。よいしょ。いきます。この黄色からいきます。ちょっとね、角度がずれてるかもしれないんですけど、ごめんね。よいしょ。いらない黄色を消していきます。黄色ないんだ。よいしょ。頑張るぜよ。いいボスですね。で、次が、これ、7まであるんですよ。
なぜかというと、ボスなのになんでって思う方いっぱいいると思うんですよ。パズドラやってない人。で、これの進化があるんで、そいつをやっつけたら終わりなんですよ。こいつの完全の、まあ、ボスなんですけど、完全のではないですね。弱いですね。こいつ、結構本当は強いんですけど、でも俺が、宙にしたんで、弱いだけなんですけど。よし。うるさい。ごめんね。どこに行く？どこへ行くか。はい、そんなもので、これ、進化です。進化。ちょっとうるさいんですけど、あっちがね、あっちの人がうるさいんですけど、ちょっと、無視してください。喋っちゃうんですけど、はい、無視してください。やばい、ミスった。やばい。やばいです。いい時に、こんないい時に、あれがないっていう。まあ、いっか。おおやべえ、ミスった。お、いいじゃん。あと一撃では倒せないか。さすがにこの俺じゃ。オッケー、これ一撃か？頼む。うわぁ、ギリギリか。はい、もう一撃ですね、これは一撃です。はい、バイバーイ。やったー。倒したー。痛い。倒しました。やったー。ゲット。やったー。誰だこいつ。いや。やった、こいつ。結構強いやつじゃん。さっきのやつですね。さっきと全然違うけど、多分強さは同じでしょう。はい。疲れた。やべ。確か、パワーアップやると全員のやつが出てくる。こいつね、今、2体持ってます。こいつ。いらないんですけど、1体しか。疲れたー。ブドウドラゴンも持ってるんだよ、俺。結構ね、レア系持ってるんですけど。まあ、下はね、全然いらない方なんで消したいと思います。消せねえじゃん。ふざけんな。こいつ。こいつと、こいついらないね。バイバイです。やりました。はい、というわけで、バイバイ。13分なんで、バイバイ。